チーソーヤンゲームズでしたしゃはい、ということで、いつも通り大パンで、耳が、ぶち壊れました。はい、ということで本日なんですけれども、異例な、事態が起きました。なんとですね、とある企業から、どうしてもね、サワヤンに、挑戦してほしい、鬼畜ステージを、なんとご用意いただきました。特別に。ってことで本日なんですけれども、こちら、キーブシューターというゲームなんですけれども、めちゃめちゃシンプルです。原始時代に、を舞台にしたゲームでして、ひたすら、弓で敵を、なぎ倒していく、そんなゲームでございます。非常にね、簡単な操作性のもとでね、楽しめるゲームになってるんですけれども、どうやらね、この、ゲームに、サワヤンのためだけに、設けた、えげつなくきつい、ステージが存在すると、企業から直々に、連絡が来ました。どうしても挑戦してほしいということなので、今回はなんと、その鬼畜ステージにただ挑戦するのではなく、なんと完全初期、装備。まあ、こっちいろいろ装備とかね、キャラとかいろいろあるんですけれども、一番最初に、使えるキャラクターで、むちゃめちゃぐちゃぐちゃきついステージに挑戦していくという、動画になっております。ぜひ、多分発狂不可避のね、えげつない動画になると思うので、ぜひ最後までご視聴のよろしくお願いします。その中でちょっとゲームの説明をしていきたいと思います。早速挑戦していきます。シェッ！はい、ということで、まず早速、こちらのクエストをします。クエストして、この右下にですね、この1周目、2周目、3周目、4周目であるんですけれども、このどうやらね、この一番下の4周目がね、わけがわからないことに、なっていると。本当に意味がわからないことになってるらしいです。サポートメンバーのカナツプにちょっとね、一旦やってもらったんだけども、もう、さあ、これは無理だと。完全に冷め切ったこと言われたんですけども、このね、鬼畜ゲームマスターサワヤンの手にかかればどんなステージもお手のものでございます。ってことで、早速もうやるならもう一発目からどうしよう。一回固定になるし、三周目から一個下のやつ一回やってみようか。三も相当やばいらしいから。三から行こう。三行きます。現在種目三に、はい、三に切り替える。この種目が第5章が第8章のクエストに挑戦。オッケーオッケーオッケー。はい。で、行きましょう。で、ここで、5、6、7、8とあって、まあ、どれから行こうかってあるんだけど、わからん！まあ、神秘的で危険な、彼方の、沼地へ。これにしようかな。彼方じゃ遠方の沼地だ。こう沼地行くわ。沼地行きも第5章から行こうか。で、これで、スタートとします。さあ、始まるぜ。はい、まずこのように、スタート地点に降り立ちます。はい、操作は至って簡単で、こうやってこう動かすだけでいいんです。で、止まったら、敵に向かって弓を投げるんですけども、これからこの多分、赤い塔に入った瞬間、すべてが始まります。この赤い塔に移動した瞬間、すべてが始まります。じゃあ、行きます。さあ、おっと、なんか、いろいろ、一個これ、スキルを選択できるわけですね。新たな、ゾーンに入ってから5秒間、攻撃力が大幅に上昇する。これはね、ちょっと微妙だな。だって5秒しか使わないでしょ。弓ダメージが増加する。これが一番いいじゃん。うん。これがいいよ。ウォーリアを選択する。さあ、これで今移動しました。そして多分左か上か、うん。武器職人かこう太陽神どっちか移動するんですけど、移動した瞬間始まります。行きます。じゃあ太陽神の方行くか。さあ、ここからスタートです。はい、こう敵に向かってこう弓矢を投げ、待って、それやばい。危なすぎ。はい、このようにして敵の位置をちゃんと把握して移動する必要がある。めちゃめちゃ強い。待って待って、ずっと追いかけられてるんだけど、待って、これ無理じゃね？え？正気？正気ですか、このゲーム。このゲーム正気ですか。これ敵の位置はちゃんと把握して動かないと、やばすぎるー。待って、これ3でしょ。これで3点なくない？え、即死。私はもうね、いきなり本気を出すとね、やはり多分ゲーム会社の方がね、驚いてしまうんで、ちょっと手を抜いてました。もういきなりね、4周目いきます。3周目はもう、なんとなく分かった。4周目から、じゃあ行きましょう。気温が、急速に低下し、大地が凍り始めた。まあ、このね、永久、凍土。うん。ここ行こう。この氷のステージ行きましょう。第7章。スタート。で、俺やっぱ初期装備だから、もう一発食らったら終わりだよ。普通はね、いろいろ、装備とか、まあ、キャラクターとかも強化させてやるんだけど、俺完全初期で挑んでることをまずみんなに理解していただきたい。さあ行きましょう。さあ、まずスキル選ぶと。太陽神に行くか。行きます。さあ、レベル4です。これ待って、そ、牛出すのなし。え、てか敵多すぎじゃね。てか待って、あのさ、ちょっと待って、あの全く食らわないの。待って、
1ミリも食らわないよ。イノシシ多すぎない？追い詰められてるの俺だけ？ただこれワンチャンいけるぞ。え、これ動きに、待って待って、めちゃめちゃイノシシいる。イノシシの多さに今引いてる。これ一回回り込まないとまずいわ。回り込んで打ち込んで、あ、ダメージ拡散してる、強い。イノシシゾーンやばい、イノシシゾーンやばい。いいぞいいぞ、イノシシに、イノシシめっちゃ拡散してる、全員攻撃食らってる、強いぞ。ちゃんと回り込んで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 、イノシシやばい、イノシシやばい、イノシシやばい。ちゃんと避けてる。え、これワンチャンいけるぞ。おいおい、ゲーム会社どうした、これクリアしちゃうんじゃないか。こんなもんかこのゲーム。おい、俺の手にかかったら何でもクリアでいいんだよマジで。はい、食らいません。で、ここに回り込んで、こいつ近辺で打ち込む、ひたすら打ち込む、がむしゃらに打ち込む。あぶな、めちゃめちゃ食らわしてる。ちなみにレベル違う量食らわしてるよ。待って、やばいやばい、一寸一瞬。紫の方が飛んでくると正直戦えない。でイノシシが無駄に強いよ。あの無理です。一番最後の章、もう早速やっちゃう、もう勝手にやっちゃいます。完全初期装備で、もうこれね、後々みんなダウンしてやったら分かると思う、いかに俺がやってることが狂ってるかっていうのは分かります。はい、じゃあ行きましょう。第10章スタート。うわっと、まあ、それやばくない？は？え？何このゲーム。第8章やってみよう。第8章いきます。そんで、ね、瞬間移動してくるやつがやばいよ。あのイノシシも強いよ。待って、その、え、あ、無理だ、冷静に見よう。あ、無理だ。ちょっとね、4周目やっぱりね、ちょっとあの企業さん頑張りすぎだね。ちょっと鬼畜すぎるんで、一回もうちょっと現実的な3周目に挑戦してみる。3周目これだったらもうちょっと戦えるはず。はい、これいこう。これのビームか。あ、でもいいね。うわ、お前何、お前何、ちょっと待って、このカニ意味がわからない。あ、爆発した。この爆発するカニやばい、爆発するカニやばい、爆発するカニがやばいよ。爆発するカニ何、にゅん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 、何なのそれは。その爆発するカニはちょっとよくわからない、初耳なんですけど。ダメだ、あ、やばい、あの銃弾飛ばしてくるやつもいるわ。え、しかもなんか、え、あ、ごめん無理だわ。敵イメージサービに光の矢が通撃する、これでいいじゃん。あ、いいねこれ、いい、攻撃が当たった敵を火傷状態、これめちゃめちゃいいじゃん。これにするわ、これでじわじわ削っていくわ。いきます。さあ勝負だ。あ、いいね、やけどって、あ、うわ、恐竜、待って、わっと、あ、弓撃ってくるやついた。うわ、ちょ待って、お前らさ、あ、これ弓えぐ、お前何、いや、そのさ、ずっとジュキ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 やめて。あ、これ攻撃する暇ないわ。恐竜がやばい、やばい、弓が来る。え、頭普通、え、こいつ頭狙ってきてる、タチ悪い。恐竜早く、恐竜早くし、恐竜消えてくれ早く。やけど状態結構食らってるかもしれない、これ止まるのも結構重要かもしれない。あ、いいねいいね、結構食らってるよ、結構いけるんじゃないこれギリ。恐竜そろそろ、恐竜そろそろ終わりなんじゃない、恐竜がそろそろ終わりだ。オッケー、恐竜一匹、危ない危ない危ない、いいよ、よっしゃ、恐竜消えた、恐竜消えた。あいつさ、弓矢打って逃げるの、マジ立ち悪い、危な。オッケーオッケーオッケー、あと弓矢だけだ。さあどっちが強いか勝負だ。おい、どうしたお前、ビビってんのか。おい、第2ステージならクリアできる。待って、危ない、よーし、何、なんか変なの現れた、こいつは何、何、
何？復活したんだけど！なんで？え？ガチ意味がわからない。ガチ意味がわからない。なんで復活したの？なんで復活したか教えてほしい。俺は打ち込むよ、お前に。容赦なく打ち込むよ。お前の立ち回り全て理解した。打ち込んで、確実に。で、こいつ殺さないこいつまた復活させるよ。早く早く、わあ、無限じゃん、こんなの。普通の攻撃知らないじゃん。あ、これやばいことに気づいた。こいつ無限に復活するから無理じゃん。皆さん、これ無限であることに気づきました。なんか復活するやつが現れて、そいつ殺しきれません。私 XP 取ったらなんか強くなんの？強くならんな。無限ループ突入ですね、これ。マジ無限ループよ。ここ重要。ほら、絶対復活する。無理でーす。はい、ってことで、初期スキンでの挑戦は非常によろしくないということが今回の動画で皆さんに分かってます。こちらの警部シューターですね、本当にたくさんのキャラクター、そして装備、そしてまた育成要素もたくさん含まれておりますので、ちゃんとステージをクリアして自分の、武器装備を強くしてって、強い相手に立ち向かうと。私みたいに、ね、初期スキンで臨むとね、復活されて無限ループでございます。お分かりいただいたように無理です。はい、なんでちゃんと、やり込みましょう、皆さん。はい、そして、こちらの警部シューター8月の31日に、リリース予定ですので、皆さんぜひね、現在事前登録をね受け付けてるみたいなので、ぜひね、事前登録してみてください。よろしくお願いします。で、こちらのね、事前登録を済ませておくとですね、リリース日にね、めちゃめちゃ、豪華なアイテムがねもらえるみたいなんで、その事前登録の人数によってそのアイテムも変わってくるみたいです。なので皆さんぜひね、動画概要にあるねリンクから飛んで、ぜひね、事前登録してみてください。結構ね、実際面白いし、動体視力鍛える上で、例えば野球やってる少年であったりとか、サッカーやってる子とかね、スポーツマンにはね、結構ね、持ってくようなゲームだと思ったし、多分ね、もうちょっといろいろスキルとか、装備とかつけたら、めちゃめちゃ、やりごたえがある。で、難易度もね、ちゃんと高かったわ。うん、俺ね、正直舐めてた。正直ね、多分、そんな、言うて余裕だろうと思って、こんなね、なんか弓矢パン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 撃って敵パンパンパン倒して終わりやかなと思ったんだけど、一つしないといかない。で、敵の種類も豊富だし、ランダムに出てくるから、非常にやりこたえがあるし、無限大可能性が。なのでぜひ皆さんね、やってみてください。ということで、本日もね、最後までご視聴ありがとうございました。またね、次回の動画でお会いしましょう。ブワー